ざ島津の誉れと度胸を見せてやれ。敵は米俵に閉じ込められたネズミのようなもの。逃げ場はない。自らの血で溺れさせてやるのじゃ。命令はただ一つ、この城を落とすことじゃ。早すぎとは思わぬが、この戦は島津の武勇を歴史に残す戦いになるであろう。